ちは、もめと申します。みんなかくれんぼ、続きやっていきたいと思います。で、みんなでかくれんぼを始めて、一人、先生が殺されたんですね。はい。んで、まあ、ちっちゃい女の子が、なんだっけ、はずきちゃんを襲おうとして、それを、なんか、純喜が、ね、その殺そうとした女の子の気をそらして、どんなんだったっけ？ねえ、そうそうそう、一人かくれんぼに使ったクマさんがいなくなったんだよね。それを探しに出発したミカとリコでありました。というところから始めていきたいと思います。長かったな、ほんと申し訳ありません。じゃあ、はずきちゃん。はぁはぁはぁ。はい。お？あー。物陰に隠れて息を整える。先ほど自分の身に起きたことを思い出すと涙が溢れ体が震える。いや、いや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 、なんで、なんでこんな目に遭うの？もう帰りたいよ。そうだ、携帯。慌ててフリップを開き、今自分が一番頼りたい声を、聞きたい人の番号を選択する。手が震えて、うまくキーを押せないが、それでもようやく発信することができた。携帯を耳に当て、じっと待つ。聞こえるのは淡白なコールの音。しかしそれが彼を表しているようで、葉月は少し安心した。しかしそこで気づく。今はもう夜中3時過ぎであれ。あり、彼、もうごめんなさい、最初からカミカミ。彼どころか、人はすでに寝ていてもおかしくない時間帯だ。再び一気に不安になる葉月だったが、そこで不意にコール音が途切れ、無愛想な彼の声が聞こえた。はい。宿直室前。ここにいれば絶対に見つからない。体育館入り口左側、宿直室のそば、その隠し扉から入れる小さな部屋の前に、福南直人はいた。彼はそのおとなしい性格とおどおどした挙動からたびたびいじめを受けていた。いじめてくる者から逃げ隠れするとき偶然この隠し部屋を見つけたのだ。部屋の大きさは、だいたいホームセンターに売ってある物置より少し広い程度で、当然放置された、様々なものも置いてあるので、少々窮屈だ。懐中電灯がないと真っ暗だよね。でも光が漏れたら見つかっちゃうから消しておこうかな。どうしよう。ん？この何もないのは？懐中電灯の明かり。消しとこう。つけとったら、あの女の子来そうだしね。じゃあ、消す。真っ暗が怖いという気持ちよりも、助かりたいという気持ちの方が勝ったナオトは、懐中電灯のスイッチを切った。途端に深い闇に包まれる、室内。少し怖いが、慣れればどうということはない。この場所なら見つかることはないだろう。安心したから、ナオトはだんだん眠くなってきてしまった。目が覚めた時、この悪夢が全て終わっていることを願いながら、ナオトは深い眠りについた。大丈夫か？もしもし？時刻は3時過ぎ。偶然起きてはいたものの、こんな時間に一体何の用なのだ。若干イラつきながら、ケンスケは携帯に出た。しかし聞こえたのは、聞こえてきた幼馴染の声は、いつもと全く異なっていた。ケンスケ。明らかに雰囲気が違う幼馴染の声に、ケンスケの頭は一気に覚醒した。どうした？助けて！助けて！やはりやったのか。あれは本当に危険だと忠告したのに。なんで？ごめん。みんなで一人かくれんぼ、その言葉に、ケンスケは息を飲んだ。小さい頃に聞いたこの言葉、そしてそれに関するあらゆる事件が彼の脳裏をよぎった。その事件のことがあったから、ケンスケはあんなにも純喜を止めたのだ。わかった、すぐ行く。俺が行くまでできるだけ動き回るんだ。一箇所に留まるな。電波が急に乱れたのか、彼女の声が途切れ途切れになる。かくれんぼってのは隠れつつ移動するのが基本だろ。じゃあ死ぬなよ。そこまで一気にまくし立てたところで通話が途切れた。急がなくては間に合わなくなる。ケンスケは素早く着替えると、家族が寝ているのもお構いなしに家を飛び出しすぐさま自転車にまたがった。数分後、学校に到着し、自転車から乱暴に降り、校門へと駆け寄る。開かないか。校門登るしか。何しに来たの？
驚いて声のした方向に顔を向けると、門を隔てた向こう側には、声の主であろう小さな女の子がいた。髪を頭の両側、両側面で二つに結んゆった小学生、低学年くらいの女の子だ。しかし、健介には可愛いなどという感情は一切浮かばなかった。その風貌とは全くマッチしない物体を持っていたからだ。それは月明かりを浴びて、鈍く光る包丁と、クラスメイト、はぁ、ちょっと待って。あの、懐中電灯。お、うわ、あー、間違えたか。くそ。苦しみの表情をしたそれは、ポタポタと雫が落ちている。今、みんなでかくれんぼしてるの。邪魔しないで。こそりと、ナオトの首を足元に落とし、ゆっくりと近づいてくる女の子。彼女は両手に持った包丁を振り上げ、まるで豆腐でも切るかのように、目の前の門を切り裂いた。音を立てて崩れる校門を前に、健介は動こうともしなかった。足が言うことを聞かないのだ。どうしようもない恐怖を前にして、彼の、体は動かなくなってしまった。葉月には死ぬなと言っておいて、自分はこれか、情けない。バイバイ、お兄ちゃん。女の子が包丁を振り上げた瞬間。健介！突然、聞こえた悲鳴にも似た声に、彼は我に返った。そして、寸前のところで、足先をかわし、振り下ろされた腕をつかみ、背負い投げの要領で彼女をアスファルトに叩きつけた。何かが潰れたような音がしたが、したにもかかわらず、血すらも流さない少女。お兄ちゃんも入るんだ。少女は薄く笑い、薄く笑いを浮かべながらそう言うと、闇の中へと消えていった。結構テキストが多いので、やばいな、神だわ。これから後でやり直さないとな。後でっていうか、まあ、多分、全部が終わってから、やり直すかな。エンドが3つあるみたいです。バッド、ノーマル、一番いい、トゥルーかな。死ぬところだった。あと一瞬、あの叫び声が聞こえるのが遅かったら、ここには新たな死体ができて、出来上がっていたところだろう。そうだ、あの声。自分を助けてくれた声の主を探して、ケンスケは辺りを見渡す。するといた。校舎に沿って植えられていた、背の低い木に隠れるようにして彼女は座り込んでいた。葉月大丈夫か？駆け寄って手を差し出すと葉月は弱々しくも手を握ってきた。そのまま引き上げて立ち上がらせる。腰抜けちゃった。葉月は笑うが、その笑顔はいつもの元気ではない。ありがとうね、来てくれて。礼を言うのはこっちだ。葉月があの時叫んでくれなかったら、俺は間違いなく死んでいた。ありがとう。ケンスケが言うと、葉月は少し頬を赤らめた。じゃあ、私は命の恩人ってわけだ。そうなるな。一瞬葉月の顔に笑顔が戻る。が、すぐに彼女の表情は再び曇った。福南、俺がもっとお前らのことを気にかけていれば。拳を握りしめると、ケンスケと、うつむき、唇を噛みしめる葉月の目からは涙さえ流れなかった。それほどまでに突然であっけなかったクラスメイトの死。しかしそれゆえ、彼らの心は確実に不安定になっていた。見つかれば殺される。そう何度も先ほどのように行くとは思えない。それならこれ以上犠牲者が出る前に終わらせなければ。一人かくれんぼ。いや、みんなかくれんぼ。あの少女がみんなかくれんぼによって出現したのなら、正しい手順で儀式を終わらせれば消えるはずだ。もしくは。葉月、今何時だ？携帯も時計も忘れてしまってな。しまった。電灯もか。とにかく夜明けまでの時間を確認したいんだ。あ、そっか。夜が明ければあの子も消えるかもしれないね。本当に夜明けくらいであの少女が消えるかはわからないが、今は少しでも可能性があるなら、それにすがりたい。ちょっと待って、と葉月はポケットから携帯を取り出した。時間を確認する。時間止まってんじゃない？だが、瞬時に彼女の顔はさっと青ざめた。あれ？おかしいな。時間進んでないよ。あれ？電源切れちゃった。泣きそうな声は焦りからか、次第に土器のようなものを帯びてくる。充電は満タンにしたはずなのになんで？時間もさっきケンスケに電話した時で止まってたし。落ち着け、ハズキ。
違う、葉月落ち着け。だって、だって、もう、な、もういや、いやー。葉月は携帯を放り出し走り出そうとする。葉月待て。健介はとっさにその手をつかむ。が、いや、混乱した葉月に振り払われてしまった。おい。そのまま葉月は闇の中へと消えていった。ダメだよ、ここで。同じ話になっちゃう。はい。3回廊下？ああ、あの二人だね。ミカちゃん、ちょっと気になることがあったんですけど。何？周囲を警戒しつつ、ミカは話の先を促す。実は以前、おかしなノートを図書室で見たんです。おかしなノート？中身全部は読みませんでしたが、ある事件の記事がそのノートには貼り付けてありました。事件？妙に気になり、ミカはリコに向き直る。リコは神妙な面持ちで語り始めた。私が読んだページは、一番新しかったんですが、8年前にこの学校で数人の生徒が惨殺されるという事件が起きたそうです。嘘。全然知らないよ、そんなの。8年前ですから、あまりニュースも見ない年齢でしょうし、剣が揉み消したみたいですからね。口調から言ってリコはニュースを見ていたが、記憶にはなかったということだろう。犯人は今もおそらく見つかっていないと思います。目撃情報もありません。犯人は捕まっていない。目撃情報もない、迷宮入り、というやつだろうか。リコはそこで話しにくそうに、眉を寄せ、視線をそらした。その、事件の被害者なんですが、本当に残酷な、され方だったみたいです。リコは口ごもりながら言う、残酷な殺され方。どんな？ミカは聞いたが、なんだか聞かなければならない気がした。犯行時刻は、午前3時頃。その日、宿直で学校におられた先生は、腹部を刺されて亡くなっていたそうです。校内では、他に5人分の死体が見つかっていて、それぞれ違うされ方をしていて、使われた凶器も違ったそうです。そして凶器には、その凶器でされた人の指紋しか付着してい、なかったと書いてありました。それって、コクンとリコはうなずいた。凶器を持っていたのは被害者自身の可能性が高いということです。これって似てませんか？確かにリコの言う通りだ。自分たちに状況がかなり似ている。なので図書室を調べてみませんか？リコはミカの目を見てそう提案した。確かに今はそれが得策かもしれない。そうだね。じゃあ鍵が閉まってるだろうし、職員室で鍵を取ってから行こうか。ミカとリコは図書室の鍵を取りに2階にある職員室へと向かうことにした。じゃあまず2階に向かえばいいんだね。2階、職員室に行けばきっと図書室の鍵が手に入るのではないでしょうか。2階の職員室。おぉ、隣だね。OK。今3階にいるんだったっけ。じゃあ、まず2階に降りてと。なんかいたよね、今。あ、やっぱり開いてないか。どうしましょう。あ、今鍵を管理しているのって。扇先生だ。取りに戻ろっか。確か3の1、我々の教室でしたよね。そうだったわね。あ、誰？え？死んだんじゃ？宮城さん、田所さん、福南君？無事だったの？うん。いや、確実にやばい。平気だよ。ダメ、近づいちゃダメ。ふらふらと。観測ない足取りで近寄ってくる福南。大丈夫ですか？ああ、田所さん、宮代さん。心配そうに声をかけながら、様子がおかしい福南に駆け寄るリコ。その瞬間、見つけた。逃げる？リコ！とっさにリコの手を引く。
ナオトの体は、膨張し、今にも襲ってきそうだ。3の1の隣の倉庫。あそこなら鍵がかかるし、扉も硬い。あそこに逃げるわよ。わかりました。早い、早い、結構早い、結構早い、結構早い。え、間違えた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 。ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って。ここだ、ここだ。違う、間違えた、間違えた。待って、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 待って。2個先、2個先、2個先、2個先。ミッチ、ここ。よし、ああ、もう、ミカは、自身の体をリコに滑り込ませ、扉を閉め、鍵をかけた。はぁ、あ。もう、いや。廊下の音に耳を澄ますと、ひたひたと何かが歩く音が徐々に遠ざかっていく。巻いたのかな？どうしよう。ちょっとこのまましてみようよ。なんとか巻いたようだ。じゃあ鍵を取りに行きましょう。徳南くん。リコが悲しみと恐怖で吐き気を催している。ミカも同じ状態ではあるが、リコを少しでも安心させるために冷静を装う。大丈夫？先にトイレ行こうか？平気です。でも、私はここで待っていていいですか？今、沖縄じゃない、扇先生を見たら、私、無理もない。ミカは了承して、一人で鍵を取りに向かうことにした。もう怖いんだけど。よし。ここだね。よく考えたら死体に触れなきゃいけないんだ。ハヤトの死体を目の前に、ミカは苦しい顔をした。そして、適当に目星をつけて、ハヤトのズボンの右ポケットをまさぐる。もちろん見たくないので目はつぶっている。起き上がってきませんよね。あった！2階職員室の鍵、宿職室の鍵を手に入れた。勘が当たってしまったミカは思わず大きな声を出してしまったが、幸い周りにあの少女やナオトはいないようだった。安堵した、ミカはさっと鍵の束を引き抜き、リコの元へと引き返した。はい。リコ、大丈夫？あ、ミカちゃん、もう大丈夫です。鍵、ありましたか？うん、ほら。リコの問いにミカは鍵束を見せて答える。じゃあ職員室行こ。はい。ミカが差し出した手をリコはしっかりと掴み立ち上がった。二人は手を繋いだまま倉庫を後にした。ああ、やばいな。よし。職員室に行けばいいんだね、とりあえず。2階の、こっちだったな。職員室の鍵を使った。こっから、鍵はどこにあるのかな？これかな？あ、違った。なんかこういうところにありそうな感じなんだけど。この棚にいろんな部屋の鍵が入っているのね。はい。でもところどころ抜けてるみたいですね。この学校の先生みんな適当だから、至るところに鍵が置いてあるんじゃないかな。そうですね。教室の閉じまりすらしてない先生もいるかもしれませんしね。とりあえず、あるだけ全部持っていきましょう。そうね。さて、図書室へ行きましょうか。1階保健室の鍵、4階図書室の鍵、1の1の鍵、3の2の鍵を手に入れた。じゃあ、今回はここで一旦切りたいと思います。ご視聴ありがとうございました。次回もまたよろしくお願いいたします。では、バイバーイ。